モッサンとオジアンです。録画配信しています。ですね。まあ、ちょっと攻略サイトを見ながら、その取り逃しの調整をしてるんですけど、やっぱりありました。ここっすね。これ。ヒラゲ。こんなところでヒラゲスとゼウスの鎧を見つけた。しかし二つ、まあ、西に行ったところっすね。スパイチになってるのかな。で、これはあれっすね。住民からヒントがないっぽいっすね。なんで、攻略サイト、じゃねえや。まあ、攻略、昔は多分ね、攻略本に載ってたっぽいっすね。攻略本に載がないとも、この状況は知らない状態ですね。で、なんでこれ取ったかっていうと、このゲーム、普通にあれっすね、死んでばっかりしんどいんで、いや、ちょっと採点これやって、あれっすね、進行もうちょい短縮したいなと思って。これがあれば、多少は楽になると思うんで、まぁ、あ、ちょっとですね、こっちを、ですね、この西側的なちょっと強さを試してみようか。まあ、なんとかできれば、進行もできそうですね。まぁ、あ、ちょっともうちょいレベル上げとこうかなと思ってるんですけど。気がね。しょうがないっすよね。なんか、ゼウスシリーズは、他にも盾とかも多分あるっぽいんですよね。そこはなんか、随時、シナリオ進めて、見つけてる感じですね。今んとこは鎧だけ、まあ、取れる感じですね。墓のところになんか盾があるみたいな感じ。おそらくあの辺はちょっと怪しいなって、今のところは思っていますね。剣に関してはわかんないですね。どこにあるか。剣ともつかないですね。まあ今のところヒントがないんで、まあヒントなしなのか、普通にまあシナリオ的に取れるかっていう感じ。シナリオ進めたところまでしか今チェックしてないんで、ここに関してはさっぱりわからない。まあ、現状はわからない状態ですね。ちょっと待って。知らない間についてました。ちょっと確認します。グレート小島ですね。いくつ食らってましたね。一発。あ、ちょっと待って。いや、食らってくんねと確認できねえんで。まあ、133ヒットポイントあるんで、そんな食らってないと思いますね。録画配信は、ほとんど今回ないと思うんで、もしかしたら、かなり短い、あれですね、動画になる可能性あります。あ、2ですね。あ、全然いけますね。じゃあ、これで、はい。レベル上げして、まあ、本番迎えたいと思います。というわけで、引き続きよろしくお願いします。では、さっき西の海ちょこちょこやったんですけど、強いっすね。いや、グレート小島以外は基本的には強いっすね。こいつも20ぐらい食らうんで。シードラゴンに関しては、シードラゴンでしたっけ？に関しては、あれっすね。30以上食らいますね。おそらくあいつに関しては、あれですね、相手を使わないと無理ですね。弾を。弾を使わないと負けます。いや、きついっすね。一応こいつはこんな感じですね。試してないんで、出たらやってみましょうか。じゃあ、ポーションがなくて慌てて戻りました。ポーション、薬か。薬がさっき切らしてて、慌てて戻った。で、まあ、リミ、何でしたっけ？この街ですね。一番最後に来た街、のところでちょっとやっています。通常の海に出てくるやつも全然やりやすいですけどね。
攻撃食らわないんで。まあ、これぐらいはやりやすくできておきたいなっていう感じはあるけど。できれば。多分シナリオも結構後半の方が来てんじゃないかなと思うんですよ。レベル20超えてるんで。で、まあ、ゼウスの鎧みたいな。強そうなの。取れた。取れた。出てほしい時に出ないっすね。まあ、グレート小島はもう大丈夫っすね。こいつはもう大丈夫。あと、陸の敵がどうかなっていう感じがしますね。まあ、その辺は本編で流します、ね。陸に関しては。あれ、ね、死神とかはもう絶対無理ですから、ね。あれは逃げるしかないと思います。魔法の寄りで80くらってました。絶対無理です。出ないと進めないゲームってどんだけだよっていう感じですけど。先に進んでいい装備を取って、まあなんとかできるようになるっていう感じです。はい、最後。ラストダンジョンみたいなのが存在するんであれば、もうそこはひたすら逃げないとダメだと思うんです。で、ボスはそんな一文に高くないんで、ご利用して倒せますよ、ね。ヒットゴイの全開するアイテムは1個欲しいですけど、もう今、常に空きがないから。ちょっといらなくなる空きも、あれですね、アイテムに関してはちょっとね、調整しようかなと思うんですよね。これ以降いらなくなるっていうのが出てきたら、まあ、どんどん捨てていくっていう感じですね。入れ替える感じ。洞窟だってもういらねえかなって思うんですけどね、洞窟。穂柱の玉も最悪もう捨てたいんですけど、まあ今んとこがしんどいんで、まあな、まだ残してるっていう感じですね、とりあえずは。三つ股の方向、もう上位版が来たら三つ股の方向も変えたい。武器によって、地上と海、海と、洞窟か。この三つで、おそらく、あれなんですよね。その得意な武器っていうのがあるっぽいですよね。武器の種類。ここに関しては、海に強いと。で、斧に関しては地上かな。斧に関しては地上。で、弓に関しては空とかですね。で、洞窟の武器はわかんないな。アイテムはわかるけど、洞窟の武器はわかんないですね。まあ、それはそれであるのかな。ちゃんと調べればあるかもしれないですね。全然出ねえよ。いや、出ないんでいいか。とりあえず、シードラゴンは、まあ、一応研究はしときます。出ないんで、まあ、とりあえず、終わりましょう。では、ね。出ましたね。ちょっと待ってね。おばしらの玉っすよね。言いましょう。まあ、ボス、このボスが倒せてるので、さすがにいけると思うんですけどね。これ連発で。いやー、強いっすね。あ、2発でいけるわ。なるほどね。はいはい。なんとかなりそうっすね。オッケーオッケー。じゃあ引き続き金作と、まあ、いろいろやっておきます。で、あれですね、魔除けの鈴かな買うとこまでちょっと頑張ろうかなと思います。では。よし、オッケー。金2万貯めてきました。で、何捨てようかなってすーげー考えたんですけど、結局穂柱の玉にしました。というのは、まあ、海の旅はもうそろそろ多分終わると思うんで、
結構ぐるーって回ってきたんですけど、まあ、東側と西側にやっぱり分かれてるっぽくて、今西側の敵がやっぱり一番強くて、まあ、それ以上強い敵出てこないなっていう、想定で。まあ、まあ、出てきたらあれなんですけど、まあ、一応そうしました。で、ヒムロの、まあ、時点捨てるって考えたらヒムロですね。なんですけど、ちょっと待って、柿がねえのか。そうですか。さっき鍵取ったんですと、あれですかね、王様に話すぐらいはやっときましょうか。いや、これ、録画配信でやるべきなのかちょっと悩むんですけどね。まあ、でも多分、そんな重要なこと言わないと思うんですよね。よし、鍵。楽ですよ、こんにちは。勇者やすらと、でかいか。この状態にして、本編に変えるか。うん。これで空きができてるんで。まあいいっすね。これは本編でね、ちょっとやります。で、この状態で、あれですね。魔除けの鈴を買いましょう。買います。あ、紙一気になくなった。まあ、こっから先はもう全然死んでもない。で、どういう感じで敵が出なくなるのか、ちょっと試したいっすよね。例えば、じゃあ、ペルラ。この辺の敵も一切出なくなるはずですね。アイテム使わねえとダメなのか、その辺はちょっとチェック。ダメですね。アイテムを使ってる状態じゃないと、あ、逃げ出したってなったな。いいのかな？いや、エンカウントするってのはめんどくさいっすね。全然ダメでした。はい。やっぱ使ってる状態じゃねえんだな。もしかしたら、常時使わない、戦闘が起きたら常時使わないとダメなパターンで。なるほどね。もやけんつ。この状態は出ないっていうこと。移動だいぶ楽になるんで。結構優先しました。時短できますね。こっちとか来た時に、だいぶ時短できると思うんで。まあ、これで行きましょうか。で、あとは、ちょっとレアネイラの敵が、まあ、上なのか下なのかちょっとチェックしますね。この外で行ったな。あとはダンジョンの中は敵が出るかどうか。そこまで調べなくていい。どうせ死神とか無理ですからね。出るわ。出ます。まあ、ここはもうしょうがないですね。ここはしょうがない。了解です。他のやつも出るか。こいつも出るのか。じゃあもうダメっすね。ここはもう全然、しょうがねえよ。まあ、いいか。で、その鎧があるだけで多分だいぶやりやすくなってると。いや、これでもね、結構食らいますね。食らいます。食らうんで、まあ、しょうがないですね、こればっかりは。じゃあ、はい、こっから本編に行きたいと思います。